雨が止んだので行動再開です。雨の中の観光は大変だし、もちろん晴れの方がいいんですけど、こうしてね、しっぽり濡れたブルージュの街もいいですよね、と思うようにします。こちらの橋がネポムーネ橋ですね。ここからの眺めが特に美しいと言われています。でもまた雨降ってきちゃった。運河ツアーの方々が来ました。手を振りましょう。おー。橋の逆側に来ました。こちらも本当に美しいですね。目の前に見えるのは多分聖母教会ですかね。やっぱりここはフォトスポットで有名なんですね。先ほど2回連続で写真撮影を頼まれました。ちゃんと撮れてたらいいんですけど。ネポムーネ橋をでは渡って、すごいこの橋には人いっぱいですね。ここを今度は左に行きます。ちょうどツアーご一行様に巻き込まれました。あの左手の奥に見えるのがネポムーネ橋で、そのすぐ近くのこちら、ロザリオハトバですね。ここも非常に美しい。ちょうど青空になってくれたので、とっても綺麗です。ちょっとだけ右側に移動しました。非常にいいですね。僕あんまり詳しくないんですけど、昔なんか切手のデザインになったんでしたっけ、この角度が。詳しい方いたら教えてください。それでは続いて聖母教会の方に向かいましょう。もう目の前に見えてますね。おー、ボートツアーだ。楽しそう。こちら側から見るネポムーネ橋もいいですね。こんな感じでございます。こうした緑のトンネルを歩いていきます。なんかお店がポツポツ出てますね。ここから運河ツアーの船に乗ることができるんですね。多分何箇所か乗る場所あると思うんですけど、今回もね、乗ろうかどうか迷ったんですけど、ちょっとタイミング的に難しいかな。あと雨がいつ降ってくるかわからないっていうのもあるんですけど、まあブルージュといえば運河ツアーですからね、やっぱり。それでは聖母教会のところに行きましょう。あちらの奥に見えるのがグルートゥーツ博物館というそうです。馬車かっこいい。でも意外とスピード速いんですよね、あれ。こちらが聖母教会です。それではさらに先に進みます。このまま行くとマリア橋に当たるはずなんですが、これかな、マリア橋。いきなり出た。人がたくさんいたのでここが橋だって気づきませんでした。最初マリア橋ですね。橋からの眺めはこんな感じです。ここからも運河ツアーの船に乗れるんですね。マリア橋といえばこのお花越しのこの風景ですね。この角度が多分人気というか有名だと思います。
突然現れたうどん。なんだかとってもいい天気になってきました。ではこちらのですね、狭い道を右に入っていきましょう。次の世界遺産に向かいたいと思います。お馬さんいっぱい来ましたね。晴れてよかったね。気持ちよさそう。到着しました。世界遺産、ペギン海修道院です。あちらにはカモ。そしてあちらには白鳥さんがたくさんいます。平和な風景ですなぁ。橋の逆側はこんな感じですね。目の前からボートが来ました。ここから修道院に入れるのかな？中は撮影できないっていうなんか声も聞くので、ちょっと行ってみたいと思います。一応ですね、写真撮影ダメプカっていうのはなかったので、撮影させていただいています。ただ、やっぱ入り口にあんま大声で話さないでね、みたいなのはあったので、小声で撮りたいと思います。でもなんか、ツアーの人とかも来てるんですよね。まああんまり大声で話すのはやめましょう。ではせっかくなので一周歩いてみましょう。すごいここね、今までのブルージュの喧騒が嘘みたいな、めちゃくちゃ静か。ここは何なんだろう。入ってる人もいますね。内部を見学させていただきました。非常に良かったです。それでは散策を続行します。意外とここ広いんですよね。あ、こっちからも出れるっぽいですね。ではここから出ましょう。ありがとうございました。こちら側の出口のところに立派な世界遺産の碑というか、こういうプレートが飾ってましたね。こちら側の扉のところにはこういった感じで世界遺産のマークもありました。ありがとうございました。とても素晴らしい世界遺産でした。ペギン海岸を出て、こういった気持ちいい水のそばを歩いていきます。思ったんですけど、これが愛の湖なのかな？おそらくそうっぽいですね。気持ちよさそうにカモの親子が泳いでおります。
愛の湖公園の南側になるかな。こちらが恋人の橋ですかね。ちょっと渡ってみますか、せっかくなんで。恋人の橋に到着です。ここも人たくさんですね。フォトスポットで有名でしたよね、ここも確か。では見てみましょう。おー、確かに美しい。確かにこれは美しいですね。しかも晴れて青空になってくれたので、ますます映えます。ありがとうございます。現在時刻は午後3時56分。これでですね、ひとまずブルージュで見ようかなと思ったところはだいたい回った感じですかね。世界遺産も3つ回れたので。でですね、この後なんですけど、まあ、せっかくこれだけいい天気になってくれたので、もう一度マルクト広場の方面に歩いてみて、まあ、頃合いを見て駅に戻るっていう感じにしようかなと。まあ、ここからは成り行きに任せて歩こうと思います。白鳥さん、ガンネ中。ここは馬の水飲み場なんですね。救世主大聖堂のところまで戻ってきました。最初来た時はひどい土砂降りでしたけど、今はいい感じに晴れてますね。マルクト広場が見えてきました。マルクト広場に帰ってきました。世界遺産ブルージュの鐘楼です。現在時刻は午後5時1分。マルクト広場の中心部分に座ってのんびりしております。いやー、いい雰囲気ですね。あと日差しもあってとっても暖かくて、なんか寝ちゃいそうです。平和な空間ですね。朝の土砂降りが嘘のようです。ブルージュは日本人にも人気の街だと思いますけど、日本人観光客、僕ら以外は今回多分一組も会ってないですね。ブリュッセルで10組ぐらいかなって感じです。現在時刻は午後5時43分。それではブルージュ観光はこれぐらいにして、そろそろ駅に向かって歩いていこうと思います。いやー、本当にいい街だった。ありがとうございました。こっちの方の通りに来ると本当に人通りいないですね。駅に向かって帰る人も、だから愛の湖公園の方から歩いて駅に向かう人が多い気がしますね。
この通りはブルージュ到着した時にほとんどこの道を歩いてる人がいないみたいに言った通りだと思います。やっぱりいいな、ここすごい静かだし、車とこの標識がなかったらまさに中世ヨーロッパの景色。現在時刻は午後6時ちょうど、ブルージュ駅が見えてきました。無事に戻ってきた、よかった。到着した時は土砂降りでしたけど、快晴のブルージュ駅に帰ってきました。